曖昧動機に通知出すというわけで、今回なんですけども、フンクロ今ねもうリリースされてまだ1ヶ月も経ってないんですけど、8種類ぐらいのガチャかな、8種類言い過ぎたか、8体かな、8体かの新キャラたちが来ておりますということで、今ある、フンクロのコンテンツがストーリー、まあ曜日クエスト EX バトル試練で、まあ来てたあのサンタクロースクリスマスイベントとシャーマンファイトっていうのなんですよね、コンテンツが。でいろんなキャラが実装されていますけど、新キャラとか個人的に正直一番最初のガチャ、引き直しガチャじゃなくてね、じゃない普通のノーマルなガチャで出るキャラのみで十分と私は今思っております。個人的にね、もうストーリーも全部クリアして、まあランクは63、シャーマンファイトは 今で、あとまあ残り4日あるけど、とりあえず、S 昇格ラインにはとギリ乗ってるっていう感じですね。で、シャーマンで使ってるキャラが、あ、もういいよ、隠しよう。こんな感じですね。水、青アンナ、青レン、で、星2のホロホロ。で、配布の、たまよちゃんに、マルコとチョコラブ、このチョコラブも初期で出るやつですね。でこの、3チームチーム3のやつも全部初期のキャラになっておりますと。もちろんね、そのこういう試練とかの、ね、特攻っていう意味で言うと、その今新しく出てるアンナとかヨウとか、あとはまあホロホロ、クリスマスのホロホロとかは全然いいと思うんですけど、正直その特攻キャラたちがいなくても全然勝てる。まあもちろんね、レベルを上げたりとかキャラのランク上げてとか、そういうのはもちろん必須になってくるよ。今全然あのレベルランクが20の人たちが全然勝てへんとか、それはまたちょっとまた別の話として捉えていただいて、とりあえずこれ持っとけば、その今のメインコンテンツにおいてそこまでうわもう何もできへんうーとか、そういう風になることはないなって思うキャラがもうずっと一生言ってて変わらない、青アンナ、もうこれ全部において強いだから、引き直でも絶対取れるから、引き直しで青アンナを取る。でシャーマンとかもいける、この緑アンナで、玉ちゃんは、配布で、でここまではもう変わらないじゃないですか正直。で欲しいのが全体攻撃持ちのキャラ、これはシャーマンファイトで、なんていうの、あれ、なんていうか、ポイント上げるためっていうのでいいのが、まあ俺やったら、まあ青レンなんですけども、まあ、その他にもこのホロホロできればね、あれがいいんですよ、奥義で全体攻撃じゃなくて普通にスキルとしてあるっていうので、ね、こっちかな、赤マリかな、赤マリオ、まあ、これも言ってるんですけど、その他にも、まあ、上位になってくると3チーム用意しないといけないんで、全員全体攻撃とかっていうのはきつくなってくるから、このね、体属性かなのマチルダもう強いんですよね。クリティカル上がるし、マリオンと組ませると攻撃力 50% アップとかいう、かなり単体ですけど。で視聴者さんがずっと俺に言ってきてくれてたこの紫の朝倉パパもうめっちゃ火力出る。で俺は星3で持ってないんであれなんですけど、あの奥義使えたら、あの400のダメージプラス自身の攻撃力が 20% アップっていうのもあるし、カウンターであのダメージ稼ぐっていうこともできるという感じで、俺が当たって最近いいなと思ってたのがこのリゼルグ使ってるんですけど、まあ、全体攻撃持ちがあると。で奥義ゲージが2アップして、
でしかも全体に使える奥義があるということで、今現時点でのその新ガチャへのその重要度っていうのが全然感じてないんですよもしかしたら、まあ、今後はねそういう今新ガチャで来てるキャラたちが必要になってくるんかなっていうのはあるかもしれないですけど、昨日のガチャでも言ったけど、もうこれガチャ種類がありすぎて、このガチャポイント交換が全然意味をなしてないという感じなんですよ。でこっちレアガチャっていうのは常設なんで、まあ、ずっとあるから、あのいずれはたまると、まあ、250やんな、250日毎日、無料で引けるやついてったら確実に1体もらえるっていうんやけど、250日後の袋ってどうなっとるか分かんないじゃないですか正直。だからこっちでいいのかなと、個人的に。それ以外で引くっていう人はまあ愛ですよね、うん、キャラ愛、このアンナとか又宗のヨウとかアイアンメイデンジャンヌとかねがめっちゃ欲しいっていう人は全然まあ引いてもいいかなっていう気はしますが、もう俺もこのレアガチャ一択かなっていう感じかな。今リセマラしてる人、まあ今からフンクロ始めようかなって思ってこの動画にたどり着いてくれたね視聴者の方におすすめするのはこっちで、でもうキャラはさっき言ったように、青アンナ、緑アンナ、全体攻撃持ちのキャラで、単体火力で言うとミキヒサ、紫ミキヒサと何だっけ、マチルダかなとかはかなり高火力出せるんじゃないかなという感じっすね。まあその他にもね、俺が使ってるチョコラブで攻撃力上げるとか、ヨウとかでも全然いいんですけど、まあ全体攻撃持ちと、青アンナ、緑アンナ持ってたら、まあとりあえず今のフンクロ事情でそんなに困ることはないのかなと。まあ、あとはまあ結構そこそこ課金してて、まあだいぶ結構まあやってる方やと思うんですけど、まあそういうプレイヤーでもまあ星2とかは全然使ってるって感じっすね。うん、なんでまあ年末じゃなくて元旦にすごいの来たらそっち回せばいいし、それでもまたその後はね動画出そうかなと思うんですけど、引いた方がいいのかっていうか、多分絶対引いた方がいいようなキャラは出ると思うんですけど、さすがに。まあとりあえず、まあ、今現段階とかでその新ガチャを引くぐらいなら、正直今の常設の一番最初のレアガチャでほぼほぼこと足りると思うんで、何引いたらいいんかなとかっていうね風に迷った方はぜひちょっと参考にしていただければなと思います。この動画が良ければぜひ高評価、チャンネル登録、あとツイッターのフォローもしていただければ嬉しいです。つうわけでさよなら。